こ
「
準備できてるよ。
だろ。よう探偵助手、元気にやってるみたいじゃねえか。上白とナイルコープの件はどうなったかって。そいつは目下調整中だ。今回は別件でな。こちらが今回の依頼者、君の友人さくらくんの保護者だ。あなたがさくらの同級生の？さくらから話は聞いていました。そうね、あなたになら話しやすいわね。実はさくらが家出してしまったの。最近どうにも様子がおかしくて心配はしてたんだけど、まさかこんなことになるなんて。お母さん、様子がおかしいというのは具体的にはどういう？それが部屋を暗くして音楽の映像を見てるんです。朝から晩まで同じものを繰り返し部屋からは出てこないし、学校にも行かなくなって、さすがにそのことを叱ったら家を出て行ってしまったと。そうなんです。それで警察に相談に行ったら、刑事さんにここを紹介していただいて。しかしどうしてわざわざ私のところに？実は似たような依頼が最近ずいぶん来るんだが、この件となるとどうにも上の腰が重くてな。腰が重い？ああ、家出の原因になったと思われる音楽の映像引っかかったんでちょっと調べてみたんだ。そう。俺様の新曲、切ないハミングバード。お気楽にしびれて、ユウたちも俺様のわら人形になっちまいな。これです。さくらが見ていた映像です。どうやら説明の手間が省けたみたいだな。最近このジミー・ケンとかいう小僧を率いるハッカーチームデモンズの犯罪行為が手に負えなくなってきてやがる。しかもだ、この大掛かりな電波ジャックからして
かなり大口のスポンサーが背後にいると俺は睨んでる。そのせいで警察の腰が重いと。ねえ、大掛かりな電波ジャック、大口のスポンサー、警察の捜査の鈍化。神城ですか。確かな証拠はないがおそらくな。神城ってエデンを運営している娘のことと何か関係があるんでしょうか。お母さん、娘さんのことはお任せください。我々が必ず見つけ出します。どうか安心してご自宅でお待ちください。さあ、そこまでお送りしましょう。君は又吉刑事から詳しい情報を聞いておいてくれ。神城が絡むとどうしてもな。前に一度俺がやらかしちまったからよ。何より俺が下手に動くと上に潰されるのがオチだ。公務員の苦しいところだな。そこでだ、今回はお前さんの能力に頼りたい。いやいや、話は全て京ちゃんから聞いてる。お前さんにどういう能力があるかってこともな。お前さんが戸惑うのも無理やね。けど神城の摘発は俺と京ちゃんの悲願なんだ。一丁前に正義ってやつに燃えていた俺からその理想と尊敬する先輩を奪った。それが神城だ。京ちゃんから聞いてないか。クレミ探偵事務所を開いた俺の先輩で元警官京ちゃんの親父さんは神城に消されたんだよ。もちろん確実な証拠はねえけど、神城は俺と京ちゃんにとって敵なんだ。どうしても神城の尻尾をつかみたい。ここんとこ活発に動いてる神城とお前さんの能力、今がチャンスなんだ。俺に、いや俺と京ちゃんに力を貸してくれ。ありがてえ。頼んだぞ若いの。今又吉刑事とすれ違ったのだが、何かあったのか。目に涙を浮かべていたように見えたが。又吉刑事、熱い人だろ。君の能力コネクトジャンプが犯罪スレスレであることはあの人も分かっている。まだまだ子供の君に頼ること自体本当はやりきれないはずだ。ただあの人にとって神城に迫ることはそれだけ重い課題ということなのだよ。おじさんは本当は私のことも巻き込むべきではないと思っている。しかし私自身が神城に迫ろうとしているからな。それならばいっそ巻き込んでいった方が万一の場合に私を守れる。そう考えてくれているんだろう。まったく、ああ見えて熱い人なんだよあの人は。むさ苦しいほどにね。すまない、おしゃべりが過ぎたな。さて話を本筋に戻そう。君は行方不明のさくらくんについて手がかりを追ってくれ。どんな小さなことでもいい。彼女が立ち寄りそうな場所を調べて痕跡を見つけ出すんだ。その間に私はジミー・ケントやらのこの不快な映像について調べておく。おおよその察しはついているが、検証を怠ると命取りにもなりかねない。有能な助手を私の怠慢で失いたくはないのでね。
you